よさくです。ドジャーススプリングトレーニングよさくの突撃レポート。本日2月10日火曜日、天気は晴れ、日中の温度は26度の予報です。今日は大谷さんの投投げのトレーニングの風景をお届けします。はい、大谷さんが来ました。キャッチボールしながらどんどん離れていきます。
この練習が終わって戻る大谷さんです。帰りにクラブハウスストアに寄ってみました。今年のスプリングトレーニングの帽子はこちらです。最後まで見てくれてありがとうございました。また明日レポートします。また見てください。